メガネの付け方を変な付け方にしたらね、耳が痛くならなくなったよと報告だけだ。ちょっとね、島工作芸人見てたらめちゃくちゃ下ネタだらけで親の前では見れなかったなと思ってた。まあ、この動画も親が見てるからそれ伝えてん、うわ、なんかめっちゃ早いな。なんだろうな、このゲーム面白いな。スパッタリ、あの人早くね。おお、すごい、おお、強っ、めっちゃ強いこの人。あ、スパッタリヒュー使ってんだ。スパッタリね、俺ね、ランク低いからスパッタリ持ってないんですよ。2キルされた、ごめんね、本当に仲間ごめん。アメフラシ強い、いるね。これ絶対不利なんだよ、この。まあいいや、ちょっとガンガン攻めていこうかなと。ちょっとね、上っかで取ったらね、ダメだ、危な。こっち狙ってくる、ドンヨコーイセイエーイ。おい、こうめちゃくちゃこんなメガネのかけ方でもこれ一番いいよ。確かに外れやすいかもしれないけど、家とかだとこれはいい。外じゃ絶対やってほしくないけど、どこいるかな、どこにいるかわかんないんだよな。よっしゃ、し、倒した。チャージャー倒したのでかい。みんながチャージャーに苦戦してるからチャージャー倒したのでかい。いいな、ザップいいな、マジいいわ。やっぱね、現実もね、ゲームもザップはいいんですよ。あ、ライザップとかけてるってね。わかりづらいな、なんだそれ。メンサ会員ならもそれ余裕でわかる。これ沼じゃねこいつ。このチャージャー沼チャージャーだって全然強くねえ。あんなのにわかんねえ。だったら強くない。そっちから来んのな。こうってく、おー、うまいね。びっくりした、うまいね君。これ溶けてから来るんでしょ。あ、上逃げたな、そっちか。君には、私には最強の矛も最強の盾にはない。だが、あるのは最強の目。これ、キングブラッドレー大総統が言ってたセリフ。で、ここから来るんですよ。で、普通に打ち負けた。普通に打ち負けちゃった。スパッタリーの方が射程長いのかな。でも、そうでもなくない？ザップ刀の、うわ、すごいな。タイル立たれてるからね、こうやっちゃえば勝ちなんだよ。足取ったらこのゲーム勝ちなんだよ。こうやってくるでしょ。おお、プライム会、プライム会員、俺はアマゾンプライム会員。いいや、おお、怖いね。すごいね、このメガネの描き方いいな。意外にどもきつくないような位置だし、ザップいいね。あ、負けた負けてた。これやると寿命縮むんだよな。いやでも普通に良き。気持ち悪い、気持ち悪い。あ、スマホどこだ、スマホないとだ。あ、でももういいか。トレジャークルーズやめたってお母さんに報告しなきゃね。お母さんと話すの好きだからね、うん、マザコン発言。いやでもトレジャークルーズ愚痴るけどさ、ほんとクソゲーでしょ。最後の最後までああやってさ、人不快に踏みにじるような行為、もだけてるよね。うん、攻めなきゃ。そろそろ大将さんの動画いっぱい見なきゃな。
おーい、ウィウィウィ、これ仲間にね、仲間にインクアーマー届いた。あ、俺が死んだら届かないのかな。あ、そらそうだよな。いや、インクアーマー仲間にだけでも届くかなと思って届かなかったな。やばいな。おお、わし、2対1はかわいそう。おー、ナイス、ありがとう、ナイス。チャージャーが向こうにいるな。あー、これはなんかね、怒ってるわけじゃないけど、でも怒っちゃってるんだよ。まあ、事実上怒ってるって感じ。すごいな、長いな、ロックオンの時間が。よいしょ、よし、行くぞ。チャージャーが向こうで、ここにいるんだよ。そこもあったか。あー、こっち来るなよ。よし、あとはマックスだ。チャージャーにね、マーカーついてるときにね、それやっちゃダメでしょ。あいつ倒す。これらいいがいいわ、残ったら、で、そうか、ハムカムサムニーで、牽制。こうやってね、ここで来るでしょ。来ねえか。よし、でも俺も死んだ。頭悪いですね。そんなに。あ、でも俺は水没死だから早いんだ。うわー、ラッキー。頭いい戦い方。来たね。降りるか、あいつは。おお、いるじゃん、お前。すごい前衛的なメガネ。おお、すごい綺麗に塗ってる仲間。シャープな塗りですね。シャープって正確なって意味か。繊細なってどういうことなんだろうな。センチメンタルかな。ちょっとよくわかんないですけど。顔気持ち悪い。楽しいスプラトゥーンってね。いや、本当に楽しいスプラトゥーン。だいたい今も結構早くシャープマーカー使いたいな。だからあとランク5上げなきゃダメなんですよ。それはきついな。え、てか普通にさ、まあ、ここどこだか知らないけど、ヤンキーがいっぱい。あー、水にインク塗ってどうすんの。コンビネーションでいくか。いくぞ、突撃だ。突撃だ。あ、そう、カメラの存在忘れてた。ごめんなさい。たまに忘れるんですよね。なんかいる？いたね。どこいた？死んだ？死んではない。向こうに落ちた。明らかにいるだろ、どう考えても。
降りたね今ね。おお、チャージャー怖いね。危ねえんだ。おいしょ。よし、攻めるか。攻めのスパッタ。うおい！ありがとう、ナイス。死ぬかと思った。あ、いかがし。わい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 、チャージャーいるやないかーい。ルネッサンス。わい！びっくりするくらい。びっくりした。俺もびっくりしたんだよみんな。なんかもうゴリラだよなやってることが。あい！深追いはダメなんだよな。あい！死んだ。インクなくなったやないかー。発狂系 YouTuber。あーもう、うかつにボム投げちゃダメな。俺、ボム禁止だ、もう。ボムもうまく扱えないようなやつは、ボムなんか使うんじゃねえ、バーカ。いるね。いるけどさ、あそこら辺にいるのは分かってるけどさ。どこにいるか分かんないよ。賢者タイムみたいな。普通にあんなビャーってそんなびっくりしない。そのオーバーリアクションなんだけど、オーバーなのは確かなんだけど、俺がわざとオーバーにしてるわけじゃないんですよ。リアクションの内容はオーバーなんだけど、オーバーにしたくてしてるわけじゃないんですよ。本当にクサーっていうね。さーってなんかちょっとウェーブスここグググーンみたいな、ね、なるよね。なるよ。なる口を歪められた人のものまねですね。テンション高め、勝ったんで嬉しいだろうと、そういうこっちゃね。プープープー、屁が出そう。ちょっとテンション高すぎ、危ないぞ。メンタル。あ、変なギャグかましてがマジで心臓痛くなった。よし行くぞ。ハワイよいどこ、わー独り占めだー。いくぞ突撃ー。バレた、失敗してるよ。どっち向こうか。エイムがすごいガバガバ。
し。鳥が雑なんだよなって。3人いるじゃダメでしょ。軍隊の俺たちは倒してみろよ。ここね、来るのは分かってんだけど。うわー、この人うまかったな。さっきまぐれだったんだろうか。普通にやっぱね、意外にやっぱそのちょっと俺は今よくわかんない、スパッタリーの総称のことをレクサスって呼ぶけど、レクサスはやっぱ強いね。うん、やばい、負けてんじゃん。でそっちお願いね、そっちも来るからね。俺2キルしかしてない。あ、でも一応3、5キルしてるんだ。やっぱり勝利の後の一服ってうめえよな。何をしてるんだよお前。まことチャンネルって誰？あ、底辺だった。まことチャンネル誰だと思ったら底辺 YouTuber だった。まあ俺よりはチャンネル登録者数多いけどな。ロブサンド俺75個も持ってんだ。ちょっとん、ギャラクシーロブサンドだってすごいな。よし、お母さん帰ってきたかな。ってことでちょうどいいんで、バイバイ。